それでは伝達関数の第1回目として伝達関数とは何かというところの説明をしていきたいと思います。GS をシステムの伝達関数とします。この時伝達関数のブロックと入力・出力の関係はこのブロック図の形で書かれます。出力信号は、y イコール g かける u と、このような簡単な式で書くことができます。ただし、この u と y というのは時間の関数として書かれた信号ではなく、各信号をラプラス変換という周波数領域への変換する、変換式を使って、変換したものになります。このラプラス変換というのは、このような定義式で書かれるような非常に簡単に導出できるものになります。この時間領域の代わりに周波数領域で考えることによって、出力が伝達関数 G と信号 U の積という単純な形で書けるということが言えます。で、具体的な話は今後行っていきますが、この特性表現が、掛け算の形になっていると、そういう部分が非常に重要になってきます。この時、システムの伝達関数さえ分かれば、どんな入力を入れると、どんな出力が出てくるか、ということが分かります。そのような意味で、システムを伝達関数として表現することのメリットが出てきます。それでは次に、伝達関数の具体的な中身について説明します。伝達関数を具体的に書き出すと、このような形で書かれます。で、この時に、それぞれ分子、のこの項も分母の項もそれぞれ S の多項式になっていることがわかります。また、この N と M 最高次数で比較したときに分母の方が分子よりも大きな次数、まあ、もしくはイコールの場合もあるんですが、大きな次数となるようなことが、まあ、おおよそ前提になっています。そしてこの分母多項式、こちらの式イコール0、を満たすような S の解、まあ、すなわちこの分母多項式イコール0の根が、極というふうに言われています。そして分子多項式の根が、0点というふうに言われています。で、この、0点や極、ともに応答波形や伝達特性を理解する上で非常に重要な、値になっています。ただし、この詳細については別の動画で、説明をしていきます。ここで例えば極の大きさというのが信号の追従性能の良さにつながっていきます。これは極0点を表した例になります。例えばこのような伝達関数が与えられたときに、まあ、それぞれ S の多項式ですし、分母の次数の方が分子の次数よりも大きいと、という関係になっています。そしてこの分母多項式の根は、極と呼ばれ、極は、この場合はマイナス1とマイナス2。この分子多項式イコール0の根が0点で、この場合はマイナス2分の1と、そういう値に、なっています。最後に、応答波形の計算について、説明して終わります。まず、入力をラプラス変換し、システム G を作用させます。そしてその、作用させたことで得られる y を逆ラプラス変換することによって制御出力が求まります。ここでこの2つのプロセスはそれぞれ定義に従ってやれば簡単に演算することが可能になります。次にここですが、これはまあ最初に言いましたように単なる GS と US の掛け算ですのですごく簡単な関係になります。そのような3つのステップを踏むだけで伝達関数を使えば簡単に、応答波形を求めることができます。それでは伝達関数の第2回目として、伝達関数とボードと線図の説明をしていきます。今回の動画では、マトラボによるシミュレーションを含めています。この動画は理工系学生向けのものです。G をシステムの伝達関数とし、信号のラプラス変換を用いて、出力信号が y イコール g かける u と、そのような形で書かれるということは第1回の動画で説明した通りです。ここでは伝達関数 G のボード線図による見方を考え、それら2つのペアをボード線図というふうに呼びます。それぞれのグラフは横軸に入力信号の各周波数を示しています。この周波数の信号が入った時は振幅が
どれくらいで、出力信号の遅れ量はどれくらい、別の周波数の信号が入ったときは、振幅がどれくらいで、遅れ量がどれくらいかといった、入力と出力の関係を各周波数ごとに表現しています。本動画では複数の例を用いて、この関係を確認していきたいと思います。ここでは3つの例を挙げて説明をしていきます。まず1つ目はこのようなタイプの伝達関数。2つ目はこのようなタイプのもの。3つ目はこのようなタイプのもので、個々のスライドでその詳細を説明していきます。まずはこちらの伝達関数の例です。これに対するボード線図は、まず原因線図がこのような形になり、位相線図がこのような形になっています。ここで縦軸はデシベルで表記されていて、マイナス20デシベルが10分の1倍、マイナス40デシベルが100分の1倍を意味しています。ここでは主に振幅の意味合いでグラフと関係を見ていきたいと思います。本動画におきましては入力 U として S 二乗プラス1分の1というラプラス変換後の信号がこのように書かれるような信号を考えます。これは時間領域では U イコールサイン T という信号に相当します。で、これを入れたときに振幅の大きさとしては、まあ、おおよそこれぐらい、マイナス3デシベル、4デシベルぐらいの、振幅になると。入力に対して出力がマイナス3デシベルとかそれぐらいの、出力になることが予想されます。それではその様子を見ていきましょう。まず制御対象はこちらに書かれているものです。で、入力はオメガを1として、先ほどの、S 二乗プラス1分の1というのがサイン波の目標値になっています。Fig1 はボード線図を表していて、Fig2 は G×U ですので、これは出力を表しています。Fig3 は入力 U を表しています。それでは実行してみましょう。実行した結果として先ほどのボード線図が示されています。そして入力は、サイン T という信号でこのような形になっています。出力を見ていただくと、振幅は 0.6、プラスマイナス 0.6 ぐらいになっていることがわかるかと思います。次にシステム2に対するボード線図を考えていきます。このシステムは、分子が S 二乗プラス1となってますので、S に J オメガを代入すると、マイナスオメガの二乗プラス1となり、オメガイコール1のタイミングで分子が0となります。そのようなことから、ボード線図の原因線図上では、オメガイコール1のところで、信号を引火しても出力に現れないといったことが、得られます。これは具体的にこのサイン波を引火しても出力にはこの影響、この入力の影響が現れないと、ということをこのボード線図は意味しています。それ以外の周波数の信号を入れた場合には原因はある値を持ってますのである振幅になっていくと、ということになります。では具体的に見てみます。今度は制御対象この2番目のものを用いています。で、これに対して入力は Fig3 に示していますので、同じものが出てきますが、出力を見てみますと、このように、これは先ほどの例1の応答ですが、例2の応答はこのように、0に収束していることがわかります。定常状態で振幅が0という結果になっています。ボード線図はこちらです。で、ちなみに、オメガを別の値に変えてみます。ちょっとわかりやすいように一旦フィギュアを消します。周波数を少しだけ変えました。入力の周波数を少しだけ変えたとき、
信号はこのような形、入力はこのような形になって、ボードセンサーは当然入力とは関係しませんので変わりません。で、出力の振幅を見てみますと、先ほどは0に前傾していたのが、若干振幅が残っていると、というのがわかるかと思います。これを例えばもうちょっと別の信号に変えたとき、このときはさらに振幅が大きくなると。オメガイコール1の場合のみ信号を遮断していると、ということがわかるかと思います。最後に例3としてこのようなものを考えます。これはイプシロンが小さな値を持っているものとして考えており、低周波域ではほとんど1に近いものになります。原因が 0dB、すなわち1であり、位相も遅れがなく、0°となっています。低周波の信号については、それをそのまま出力として出すと。すなわち、入力と出力がほとんど近い、一致したような信号が出力として得られるということになります。これにも U イコール S 字をプラス1分の1という、まあ、これぐらいの、周波数の信号を入れてみたいと思います。それではシミュレーションをします。はい、入力は sinT ですので、このような形になっていて、まあ、ボードセンズはこれですね、ちょっと周波数、10の5乗とかが出てますが、まあ、ここがまあ10の3乗。で、ここでも10の1乗です。で、出力を見てみますと、出力は入力と全く同じ波形をしています。これとして働くと。逆システムを構成するときはある伝達関数があって、それの逆を考えてやると、入力がそのまま出力に出てくると。そういった、扱いをすることがありますが、まあ、そういうときに理想とする伝達関数として、このような、伝達関数を考えてやると、ということがよくあります。以上で、伝達関数の第2回の説明を終わります。それでは伝達関数の第3回目として信号のラプラス変換について説明をしていきたいと思います。システムがこのように与えられ入力 U が引加されるとそれに対して出力 Y が出てくる。このようなシステムを考えます。で、この時に信号のラプラス変換はこのような定義によって書かれ、入力の時系列の値と出力の時系列の値はそれぞれラプラス変換すると US、YS という記号を用いて表現されます。で、この時間領域の表現から周波数領域への表現と移行するという形になります。で、今回は入力 U をラプラス変換し、システムにこの U を作用させると、単純な掛け算の形で出力のラプラス変換が得られるというところまで前までの話でしたので、で、ここの YS が求まるとそこから出力を逆ラプラス変換で求めると、ということができるという話をして、いましたので、その具体的な例を、示していきたいと思います。具体的に伝達関数を使うことで応答波形を簡単に求めることができるというのをまあ実感してもらうというのが今回の流れになります。で、具体的にどういうことをするかというと、伝達関数 G が与えられて、それに入力を作用させるというのは、単純な、伝達関数の積で計算されるんですが、その積のままだと応答波形の計算ができないので、これを、単純な項の、線形和の形に書き直してやります。上の形式から下の形式に変換するその変換を部分分数分解というふうに言います。この分母がこういう積の形になっているのをそれぞれの項に分けてやって、この係数を決める。で、この上と下の伝達関数 G が一致するように係数を決めてやるということをします。で、それによって、それぞれの項の逆ラプラス変換は簡単に、変換式からできますので、それによって応答波形を計算することができる。そういうことになります。で、具体的な例を見ていきます。で、ここで制御対象としてこのような制御対象を考えます。で、制御対象がこのように与えられた上で、制御入力として S 分の1単位ステップ入力を引加した場合を考えます。この時、出力のラプラス変換 YS は GS と US の積ですので、単純にこのような形になります。分母が S プラス3と S プラス2と S を掛け合わせたもので、分子が6と。
という形になります。で、これに対してちょっと実際に応答波形をまず見てみようと思います。今ここでこのような伝達関数、S プラス3と S プラス2と S を下で分母はかけたものを、まあ、展開した形になっています。で、上が6となっています。で、これに対して、インパルス応答を、実行します。すると、出力はこのように最終的に1に、追従するような形で、このような応答波形になります。出力の時間応答はこのような形になります。続いて、具体的に部分分数分解をしてみます。こういう構造になってたのに対して、次に、この S プラス3分の何とか、S プラス2分の何とか、S 分の何とかという形に分解してやります。で、このやり方については、基本的にこちらの項に、S プラス3っていう項をかけてやると。で、その上でその S にマイナス3を代入してやると、係数 A が求まります。で、S プラス2という項をかけて、S にマイナス2を代入してやると、B の値が求まります。で、最後にこれに S をかけてやって、S イコール0をこの中に代入してやると C が求まります。まあ、これは両辺に、例えば S プラス3を、という項をかけてやった場合に、A だけ残って、こっちに S プラス3、こっちに S プラス3をかけたものは、S にマイナス3を代入すると消えてしまうので、こちらの式とこちらの式で統合が成り立つための A が先ほどの操作によって求まります。で、具体的な操作によって求まった係数 A は、2になり、B はマイナス3、C は1になります。例えばこの項に S プラス3という項をかけてやると、分子分母で S プラス3がキャンセルされて、S プラス2かける S 分の6という形になりますが、そこに S にマイナス3を代入してやると、こちらがマイナス1になって、こちらがマイナス3になります。で、マイナス2か、1かけるマイナス3分の6は2になるので、そのような形で係数 A が求まります。同様に係数 B、係数 C もこのような形で求まって、で、これの逆ラプラス変換は、A 倍の、エクスポネンシャルのマイナス 3t。で、こちらは B 倍のエクスポネンシャルのマイナス 2t。こちらは、C 倍の、まあ、単位ステップと、という形になります。まあ、定数 C という形になります。で、それを踏まえて、ちょっとシミュレーションの方に移りたいと思います。はい。先ほどの係数が2、マイナス3、1とそれぞれ求まったというところから、A2 という形で伝達関数を表現してやると、掛け合わせたものは、先ほどのものと、実は全く同じになって、で、この A2 について、インパルス応答を求めてやりますと、このように、応答波形は先ほどと全く同じになります。で、ポイントは、手計算によって、先ほどの、出力 Y というのが、まあ、解析的な形で書けると。まあ、またのこと等で計算すると楽なんですが、まあ、部分分数分解をすることによって、応答波形を実際に計算することができます。今日の説明は以上になります。はい、それでは、伝達関数の第4回目として、一運伝達関数と安定性について説明していきたいと思います。ここでは、ナイキストの安定判別法を用いて、安定性の説明をしていきます。ナイキストの安定判別法では、ヘイループ系の安定性を判別します。具体的に制御対象の伝達関数が PS、コントローラーが CS と与えられたとき、一巡伝達関数はこの P と C の積として表されます。で、この一巡伝達関数を使うことによって安定性を判別するのがナイキストの安定判別法であり、これでは具体的に L の J オメガのオメガをいろいろ変えた値を描いて図的に安定性を判別するものになります。で、具体的に一巡伝達関数の S のところに J オメガを代入して、オメガをマイナス無限大から無限大まで振らすことによって、ナイキスト線図を書き、で、そのナイキスト線図が、もし仮に L が、P および C の積が安定な有理関数で与えられている場合、まあ、それぞれが安定な、ケースには、
ナイキストセンズがマイナス1を回らなければフィードバック系も安定になります。で具体的に、内容を見ていきたいと思います。例えば制御対象が S プラス2分の1で、コントローラーが比例ゲインの 3倍の、ゲインというふうに与えられている場合を考えます。で2番目としては不安定0点を持った制御対象 と、コントローラーのゲインは 1.5 と、3番目については2番と同じ制御対象ですが、コントローラーの比例ゲインが異なっていて、5というふうになっているケースを考えます。それではシミュレーションで、それぞれの安定性について見ていきたいと思います。まず、これ、T1 と書いているのは、1番のケースに対する1人伝達関数です。S プラス2分の1かける3 と、という形になっています。で、これに対してナイキストセンズを見てみます。これを見てやりますと、マイナス1を囲んでないと、というのがわかるかと思います。で、これに対して実際に、フィードバックループを、組んでみます。で、この時応答は、フィードバック系の応答としては、0に収束するような、応答波形が得られており、ナイキストの安定判別法で安定であると、判別された結果、実際にシステムも安定であることがわかるかと思います。次に T2 です。これは、不安定0点を持っているものに 1.5 倍の、比例ゲインで、制御するケースです。でこれのナイキスト線図を書いてやりますと、マイナス1がここで、マイナス1をループしないと、ということがわかるかと思います。で実際に平ループ系を考えてやりますと、このように、応答が、0に収束していると、というのがわかるかと思います。で最後に T3 です。ゲインが5倍と、という形で与えていたものですが、ナイキスト線図を見ますと、マイナス1をループしており、回っており、システムが不安定になるというふうに判別されています。で実際にそのフィードバック系を組んでやりますと、応答波形はこのように発散しているのがわかります。これ、縦軸が10の26乗という大きな数字で書かれています。このように、1番と2番は平ループ系が安定、3番が平ループ系が不安定と、という形で、判別されました。で、実際に応答波形もそのような結果になっています。次に、先ほどまではこちらがマイナスの符号がついていたんですが、これをプラスにした場合にどうなるかというのについて見ていきます。で、この時一巡伝達関数としては、こちらにそれぞれマイナスをつけてやれば、それによって判別ができるということになります。それではまた見ていきましょう。まず、1番目のケースです。1番目のケースを見てやると、マイナス1を囲んでいるというのがわかるかと思います。で、実際に、フィードバック系を組んでみます。で、音を見てやりますと、発散していると、というのがわかると思います。これ10の26乗で、マイナスの大きな値に発散しています。次は、2番目のケースです。2番目のケースについて見てやると、ポジティブフィードバックの場合はマイナス1を囲んでいると、ということがわかります。で、この結果としてシステムは不安定になっている。で、実際にインパルス応答を見てやりますと、このように発散しています。最後に、3番目のケースです。3番目のケースもマイナス1を囲んでおり、ナイキストの安定判別法によって、不安定であるというのが示されています。で実際に、フィードバック系、ヘルプ系を組んでやると、このような形になって、応答波形を見ると、このように発散していくと、というのがわかるかと思います。このように、このヘルプ系が不安定になる、というのがそれぞれについて見て取れました。システムの L が安定な場合にはマイナス1を囲むか、否かで安定判別ができますが、マイナス、不安定な、P と C の積に不安定な、極がある場合については、また別途、動画で説明していきたいと思います。それでは、伝達関数の第5回目として、不安定なシステムのフィードバックによる安定化について説明をしていきたいと思います。ここでは不安定なシステムの一巡伝達関数を考え、ナイキストの安定判別法によって判別していきます。また応答についてもシミュレーションを通して説明していきたいと思います。まずここで考えるシステムは制御対象とコントローラーがこのように接続されている単一フィードバック系になります。
で、ここで、ヘイループ系の安定性を判別するのに、一巡伝達関数という制御対象の伝達関数とコントローラーの伝達関数の積を考え、これに対して S に J オメガを代入し、オメガを0から無限大、オメガをマイナス無限大から0まで と描くことによって図的に安定性を判別します。このような図的な安定判別法がナイキストの安定判別法になります。第4回の説明では、この一巡伝達関数が安定なケース、すなわちこの LS が安定な有理関数で与えられるケースについて説明をしました。で、具体的にはこのマイナス1という点を考えて、この点を、左側に回らなければ、フィードバック系も安定であると、という話をしています。で、これに対して制御系のプラントとか、まあ、コントローラーが不安定極を持つ場合もありますが、この LS が不安定な有理関数で与えられる場合は、このマイナス1という点を反時計回りに回る回数がすごく重要になってきます。まあ、具体的にはこのマイナス1よりも左側を通過する回数、反時計回りに通過する回数が、重要になります。そしてこの回数と不安定極の数、この LS における不安定極の数とが一致していれば、フィードバック系が安定になるというのがナイキストの安定判別法による安定性の判別になります。で、具体的にその内容について見ていきます。制御対象が S マイナス2分の1と、与えられている場合を考えます。この時、制御対象は不安定極を2に持っています。そして、コントローラーは比例原因で 0.5 とした場合を考えます。これを1個目の制御対象、とコントローラーの組みとして、2個目は制御対象は一緒ですが、コントローラーの原因を高くして4としています。ここで余談ですが、不安定な制御対象を制御する場合は、特に安定性に注意して実験をする必要があります。その制御対象自体が不安定ですので、その制御が行われている場合、行われていない場合、その前後においても、十分な注意を払わないと、不用意な実験では破損の原因になることになります。それでは中身を見ていきます。今、1番の例です。1番は制御対象は S マイナス2分の1と、なっています。で、応答波形ですが、応答波形はフィグ3に、示しています。このようにどんどん発散していってます。これ2秒まで取ってますが、発散しているのはわかります。これ具体的に、ナイキスト線図を見てありますと、マイナス1がこの、左端にあって、ナイキスト線図はこのように、描かれています。不安定極が1個に対して、反時計回りに回る回数が0回ですので、不安定になります。次に原因を4にしたケース2の場合を考えます。この時、応答波形はこのように、2に前進していってます。安定なシステムになってます。で、ナイキスト線図を見てやりますと、反時計回りに、1回回っていると。不安定極の数と一致してますので、安定になっているということがわかります。まあ、まとめますと、このケース、1番のケースではヘイループが不安定、2番のケースではヘイループが安定になっています。次に不安定なシステムの例として、このようなケースを考えます。5に、不安定極を持っていて、でさらに積分、構造を持っている。虚軸上の極も、不安定極として数えるので、実際は、2個、不安定極がある場合の、安定判別となります。で、原因を、1、10、100、1000と4パターン、用意して、それぞれについて見ていきたいと思います。で、まず原因が1の場合です。で、制御対象は、こちらですね。で、こちらの制御対象を考えて、応答波形を見てみます。で、ちょっとこれを見るともう明らかなんですが、マイナス1を回ってないので不安定になってます。で、具体的に応答波形を見てますと、このように発散して、まあ、700とか、大きな数字にどんどん、大きくなってるのがわかります。次に原因を10としたケースです。原因を10とすると、まあ、ここでは、1回回ってるように見えるんですが、この、マイナス1よりも左側で、実軸をクロスした回数で言うと、1回クロスして、もう1回クロスするという形で2回になります。
で、これが今、もうちょっと、今 S イコール0に、まあ、不安定極があるんですが、もっとその、ちっちゃな不安定極を与えた場合には、この今矢印がどんどんこっち側に回って、まあ一周しているような形になります。まあ遠くで一周しているような、そういう形になります。で、とりあえずここでは2回クロスしていると、いうことで安定であるというのが言えます。で、実際に応答波形を見てやりますと、応答はこのように、0からスタートして1に、まあ、収束していく。これは積分器を持ってますので、サーボ特性があって、ステップ応答、目標値、が、単位ステップの場合には1に収束するという結果が得られています。で、次、ゲインを100にした場合です。100にした場合も同様に、ちょっとこっち側で見にくいですが、マイナス1はここにあって、2回左側でクロスしていて、まあ2周回ってると、いうふうに言えます。で、実際に応答波形はこのオレンジ色のように、まあステップの目標位置に、目標値に、まあ、先ほどよりも早く収束していると、いうふうに言えます。で、最後にゲインが1000の場合です。これもちょっと拡大しないと分かりにくいですが、拡大していってやりますと、ちゃんと、マイナス1を、囲んでいて、まあ、左側で2回クロスしているのは同じと。まあ、安定であると、というふうに言えます。で、実際に応答波形を見てやりますと、ちょっともう分かりにくいですが、もう単位ステップに、ほぼ、すぐ追従していると。ということがわかります。まあ、ほとんど完全追従みたいなことができています。はい。そのような形で、まあ、1の場合は不安定でしたが、10、100、1000の、それぞれの場合では、ヘイループ系が安定になっています。そして、実際に応答波形を見てやりますと、原因をどんどん高くしていくと、それによって、完全追従みたいな応答が、実現できている。まあ、不安定極を持っているからといって、必ずしもハイゲインフィードバックが、まあ悪いわけ。まあ入力は大きくなりますが、大きくなったり、まあ最大値が大きくなったりしますが、まあハイゲインフィードバックで安定化することによって、まあ、目標値への追従が素早くできるような、まあケースがあると、ということが、まあ見て取れます。で、本、動画の中では、不安定極を持っている場合についての、ナイキストの安定判別法によるフィードバック系の安定性の判別、について説明しました。それではラプラス変換について説明したいと思います。信号 UT のラプラス変換を考えます。このラプラス変換を用いれば、線形定微分方程式の解が簡単に求まります。まず、ここで UT という時間の関数として与えられた信号が、時刻0以上で定義された信号とします。で、この時にラプラス変換の定義式は以下のようになり、この0から無限大までの ut エクスポネンシャルのマイナス st dt と、このような式の計算をすることによって、s の関数として与えられます。これ s はラプラス演算子とも言います。そしてこのラプラス変換には逆変換があり、逆ラプラス変換は次のようになります。これ C は正の値として I は虚数です。で、この P というこの変数を無限大に持っていた極限において定義されています。これによって先ほどラプラス変換されて得られた信号が逆ラプラス変換によって元の信号の波形が求まるというそういう構成になっています。で、このラプラス変換と逆ラプラス変換を使うことによって制御システムの応答を簡単に計算することができます。で、具体的にここで入力 U が与えられて、それをシステム G というシステムに通過させ、その結果として得られる出力を Y とします。で、この時に通常は微分方程式を解くことによって解を得る必要があるんですが、ラプラス変換を用いると、まず U のラプラス変換を求める。で、このシステム G の伝達関数表現が与えられているとしますと、この G と U の積を計算すると。で、これによって制御出力のラプラス変換 YS が求まります。そしてこれに逆ラプラス変換を計算することによって制御出力 Y が求まるという形になります。これまた別の信号を使ってもその信号と
伝達関数 G の積を計算することによって、その逆ラプラス変換により出力 Y が求まるという、そういう構成になっています。このように伝達関数を使えば、それぞれのステップは簡単に計算できますので、応答波形を、微分方程式を複雑に解く必要なく、求めることができます。で、ラプラス変換の定義式に基づいて、実際に信号をラプラス変換してみます。これ U が単位ステップ、一定値の場合を考えます。で、この時、ラプラス変換の定義式に従って、積分はこのような形で与えられます。で、この積分の中身を具体的に計算してやりますと、S 分の1というのが求まります。次に、このように指数関数的に減少して最後に0に行くような信号を考えます。このラプラス変換は、このような形で与えられ、これを具体的に積分の演算をしてやりますと、S プラス1分の1というのが求まります。他にも、信号が sin AT と与えられた場合は、部分積分を利用して計算してやることによって、そのラプラス変換は、S 次乗プラス A 次乗分の A という形で求まります。で、コサインの場合も同様に、部分積分を2回計算することによって、そこから導出することができて、S 次乗プラス A 次乗分の S という形で求まります。で、最後に、ランプ上の信号、UT イコール T という信号を考えると、これに対して、ラプラス変換は S 次乗分の1というふうに求まります。ラプラス変換の説明は以上になります。それでは、伝達関数とブロック線図について説明していきたいと思います。ここでは、まず直列接続と並列接続のブロック線図による表現を考えます。まず、このような G1 という伝達関数と G2 という伝達関数があり、これが直列接続された場合、これに対する等価な伝達関数表現を考えます。もう一つの例として、並列接続。このように G1 と G2 が並列に接続され、同じようにプラスで足し合わされたような、そのようなケースを考えます。これに対して、等価な伝達関数表現は次のようになります。まずこちらの直列接続については、伝達関数 G1 と G2 の積の形で一つのブロックとして表現されます。次にこちらの並列接続の場合は、G1 たす G2 という足し算の形で並列接続が表現され、一つのブロックとして表されることになります。もう一つ、ブロック線図において重要になるのはフィードバック接続です。フィードバック接続では G1 と G2 があって、G1 の出力を G2 で入力として引加され、その G2 の出力が、符号がマイナスとして G1 に引加されると。そのような形をとります。これにおいてこの等価な表現は、1プラス G1、G2 分の G1 というふうなブロックで表現されることになります。このフィードバック接続と先ほど説明した並列接続、直列接続を組み合わせることによって、様々なブロック線図の伝達関数としての表現を見ることができます。ここでは例として単位フィードバック構造に対するフィードバック接続を見ていきたいと思います。ここで R から Y までの入出力特性を見たい場合には、この G1 の部分に P と C の積が、G2 が1が与えられていると、そのような風に考えてやると、この形状から伝達関数表現を求めることができ、具体的には1プラス PC 分の PC という形で、一つの伝達関数として R から Y までの特性を見ることができます。次に R から E までの特性を見たい場合は、G1 のところを1に、G2 の部分を P×C という形で置いてあることによって、こちらからこちらまでの特性が R から E までの特性として記述することができ、具体的に G1 に1を、G2 に P×C を入れた上で式を見てやると、1プラス PC 分の1という形で R から E までの伝達関数を表現することができます。本日の動画は以上になります。それでは、初期値定理と最終値定理について説明をしていきたいと思います。このようにシステムが与えられ、入力と出力があるような、このような経緯を考えたとき、出力の応答を調整する、もしくは応答を制御するといったことが求められることになります。で、このときにこの出力の初期値と最終値を信号のラプラス変換から求める手法が初期値定理と最終値定理になります。
まず初期値定義ですが、YT の初期値 Y0 は次の式で与えられます。この YS は信号 YT のラプラス変換であり、これに S をかけて、S を無限大に持っていった極限が Y の0秒での値になります。一方、最終値定理として Y の定常値がこの式で与えられます。Y のラプラス変換に S をかけて、S を0に持っていった極限の値になります。それでは具体的な例で見ていきたいと思います。制御対象の例として、S プラス3分の1と S プラス3分の S プラス1という2つの対象を用意します。これに、ステップ目標値 S 分の1を引火した時の出力を考えます。この時、初期値定理に従って、リミットの S、YS を、無限大に、S を無限大に持っていった値というのは具体的にこのようになります。まずこちらの1番の制御対象に対しては Y0 は0になります。で、2番の制御対象に対しては Y0 は1になります。それでは具体的にマトラボシミュレーションで応答波形を見たいと思います。まず1つ目の伝達関数 G1 です。これにステップ応答を施したとき、その初期値は0になります。このように0からスタートしているというのがわかるかと思います。次に、二つ目の伝達関数です。これに対してもステップ応答を見てみます。この時初期値は1であることがわかります。このように初期値定理を用いると、信号のラプラス変換を用いて、その初期値を調べることができます。次に最終値定理について見ていきます。どちらも先ほどと同じ伝達関数で、これに対して S×YS で S を0に持っていた極限を考えます。この時 YS がこのように与えられることから、この S と S 分の1がキャンセルされて、GS の中に S イコール0を代入してやれば、初期値が求まります。それぞれ S イコール0を代入すると3分の1。こちらも S イコール0を代入すると3分の1となりますので、この初期値、最終値の値は、双方ともに3分の1になります。では、具体的に見ていきます。このように、3と、0.3 と 0.35 の間で、3分の1ぐらいのところで定常状態に落ち着いていることがわかります。次に制御対象の2つ目ですが、制御対象の2つ目も、最終的には3分の1ぐらいのところに収まっているというのが確認できるかと思います。これで初期値定理と最終値定理の説明を終わります。それでは PID 制御について説明をしていきたいと思います。PID 制御は自動制御を行う際によく利用される制御手法で、偏差の各時刻での値を利用して制御入力を決定する方法になっています。P は比例、I は積分、D は微分を意味しています。そして制御対象に入力 U を引火した結果、出力 Y が得られますが、この Y というのは自由に決めることはできません。Y の目標としては目標信号を与え、例えばステップ上の目標値を与えてやりますと、ある一定の値に出力 Y を制定させたいというのが目的になります。この時に R と Y の偏差が0となればいいんですが、必ずしもそうはならないため、PID 制御器をうまく調整することになります。制御原因を決定するときには3つの値を調整することになりますが、その際によく用いられる指標は、次の図の通りになります。例えば最大オーバーシュートや定常偏差、制定時間、立ち上がり時間などが設計の際に用いられる指標になります。その上で PID 制御ではよく試行錯誤的に PID の原因、すなわち係数を決定することになります。まず P 動作、比例動作ですが、比例動作は出力と目標値との偏差を考えてその偏差に比例係数をかけたものを制御入力として用います。ボード線図は次のようになります。原因が周波数によらず一定値となっていることがわかります。次に D 動作です。D 動作では偏差の変化量に比例した入力を構成します。このためボード線図を見てやると低い周波数では原因が小さく、高い周波数では原因が大きくなります。より変化に対して感度の高い入力を決定することになります。そしてこの D 動作と P 動作を組み合わせた PD 制御というのがよく使われます。PD 制御ではボード線図はこのようになり、
原因はある周波数まではフラットとなって、ある周波数以降ではどんどん高い値になっていくといった形状となります。このグラフの形状は原因をどの値に設定するかによってシフトすることになります。最後に I 動作です。I 動作では偏差信号を考え、その積分値を考えます。この積分値に比例した入力を決定します。この I 動作に対してボード線図を見てやりますと、低い周波数では高い原因となり、高い周波数になるに従ってその原因が下がっていくような構成になっています。この積分器を構成するときには、その初期値を初期化することに注意する必要があります。この積分器は、目標信号がステップの場合には、目標信号と出力との偏差をゼロにする働きがあります。これについては内部モデル原理の動画をご覧ください。そして PID 制御器を構成すると、次のようなボード線図の形状となります。コントローラーを設計する際には、まず出力 Y がどのような応答になればよいかということを考える必要があります。その上でコントローラーの係数をどのような組み合わせにするかということを考えることで制御性能を良くしていくことになります。出力の結果がどのような応答波形となるかは制御対象の特性によっても依存しますし、原因の係数によっても依存して変わってくることになります。それではマイコンにPID 制御器を実装した結果を示していきたいと思います。ここではモーターをステップ上の目標値に追従させる追従制御を考えます。応答波形はオシロスコープによって確認していきます。その際オシロスコープは DA の出力に接続しています。オシロスコープではトリガーを利用することによって波形を補足します。まずはじめに P 制御を行います。P 制御の原因は 0.022 と 0.12、0.04 の3パターン用意しています。それぞれ順番に実験をしていきたいと思います。まず低い原因を設定した場合において、静止摩擦の影響で目標値に追従していないという結果が得られました。次に高い原因を設定した場合の結果を示します。ゴムのダイナミクスも含め、振動的な応答波形が得られていることが確認できます。最後に中間的な原因である原因3を設定した場合の結果を示します。このように比較的速効性の高い結果が得られました。この時3つの波形で3番目の中間的な原因の値が最も良い結果となりました。それでは次に PD 制御の結果を示していきたいと思います。3つの原因を設定しています。P 原因は先ほど最も良い応答となった3番目の原因を用いています。D 原因として小さな原因を設定した場合、先ほどの P 制御の場合とほとんど同じような波形が得られました。次に D 原因が大きい場合を示しています。この時振動的な応答になっています。実際に波形の方を確認しても、波形の中にこのようにギザギザとした応答が得られていることが確認できます。最後に中間的な原因を設定した場合の結果を示しています。以上の3つの比較において、3番目の中間的な原因が最も良い波形として得られています。最後に積分器も含むケースで比較をします。最初に積分原因を大きくした場合、その次に積分原因を小さくした場合です。積分原因が大きい場合、このような応答波形になっています。
グラフで見ていただくとわかるように、積分の影響で応答が大幅に劣化しています。一方で原因を小さくした場合がこのようになります。この制御対象に対しては、原因を高くすることで応答が劣化しています。ただし、どの値に設定すると制御結果がいいか悪いかというのは状況に応じますし、その目的にも応じます。マトラボシミュレーションによって PID 制御を行います。本動画で用いるマトラボのライブスクリプトファイルは概要欄に置いています。ここでは PID 制御を考えます。PID 制御は自動制御を行う際によく利用される制御手法であり、偏差 E の各時刻での値を利用して制御入力を決定する方法になります。P は比例、I は積分、D は微分ということで、それぞれ偏差信号の比例値、積分値、微分値を利用します。ここではマトラボ上で概要欄の transfer.mlx ファイルを実行します。まずマトラボ上でトランスファーを開きます。これを開きますと、このような画面が出てきます。ここでまず、一番上が制御対象の伝達関数であり、極が2つ、原因が1つという構成になっています。これらの値は数値スライダーによって調整することができます。例えばこの原因を変えますと、それに対応して応答波形が変わってきます。そしてインパルス応答とステップ応答がこのように表示されています。また PID コントローラーの原因は KP、KD、KI というふうに置いており、このように設定しています。ただし微分器は非プロパーとなるため近似微分を用いています。コントローラーのボード線図はこちらになります。次に制御対象とコントローラーの積を考え、この一巡伝達関数に対するナイキスト線図はこちらになります。最後にヘイループ系の応答結果としてステップ応答を示しています。青線がフィードバック制御を施したステップ応答であり、赤が制御対象にステップ応答を実行した結果になっています。そしてこれらの結果は数値スライダーをいろいろ変更するとその結果に従って波形が変わってきます。コードを非表示にするとこのようになります。極を正にすると発散します。以上で動画を終わります。